これじゃない？ここだよ。何が？ああスライム、あ、え？え？え？あ、ここ？お、じゃあ行ってみますか。はい、行ってみましょう。クラブかな。YouTube 撮影 OK って書いてあったよ。こんにちは、ひめひめです。そして、さきーどうもひかりです。さきーん。今回は、たまたま歩いてたら見つけました。見つけました。いらっしゃるんですね。日本初スクイーズセブン専門店が、そう、日本スライムランド、日本スライムランドだって。ちょっとインスタ映えスポットもあるらしいので行ってみます。行ってみます。グリコしながら出すのかな。スライムはもうひまちゃんだったね。パパ、これ見て。この海外でしか買ってない。これ何とか、レアなやつだよ。売り切れ中だって。でもこういうレアなやつも売ってるそうです。あ、アメちゃん、それもスライムだ。すごいね。ポッピングシャワースライムだって。いいじゃんこれ、ね。かりちゃん、はい、もうね、これね、結構何これ、トロトロなんだけど、こうじゃん。あ、でも見て、グラデーションレアすごい。グラデーション綺麗、めっちゃ可愛い、めっちゃ可愛い。あっ、何それ、ボタン？このボタン。へえ。ナタデココだ。ナタデココ早く。海外のグルー。めちゃくちゃ可愛い。すご。海外のり。グルーだって。そう。スクールグルー。これガチャガチャなの？あ、これね。インスタ映えだね、こういうの。すごい可愛い。なんかそういうスライム。これ400円？これとかそういうスライム。これが一番欲しい。ね、グラデーションが綺麗で。あ、本当か。じゃあ。ほら。綺麗。グラデーション。多いよね。これは何？韓国のあれです。なんかスライム時計みたいな感じ。スライム時計かな。すごい。これとこれが欲しい。で、うん、これが欲しいんだけど。これないのかな、これ。これそれじゃないの。あ、それ、そこに並んでるのでしょ、これ。あ、それ違う、これナタデココか。これナタデココ、だよね、だよね。スクイーズプラススライムだってよ。スクイーズプラススライム新感覚。この辺は今ちゃん、この辺これとか、つぶつぶ。あ、ポッピングシャワー作れるのか。違う、なんかね、あ、これが欲しい。これあんま売ってないんだ、どこにも。だから、どこも見たことがなくて買ったことがないから。かわいい、これがめっちゃ。ひまが選んだのはこの3つです。じゃじゃーん、これ、これ買います。すごいやつ。なんかこれグラデーションで超可愛かったから、これと
あとなんか上にこういうのがあってスプーンまで。なんかこれはね、モチーフはスライムアクアラモードっていう、うん、これかな、ね、はい、で、あとはこれで、ちょっと買おうかな。はい、はい、ということで買いました。で、なんかお店の方がね、あの韓国スライムは柔らかいことが多いので放射水をくれました。2個買ったので2個ついてきました。ね、それ使い終わった後醤油入れて使えるね。え、危ないよ。ではちょっと変わっていきます。いや、切れてない超泡があって、スプーンもついてて、すごい。何がすごいかというと、手にまずつかないでしょ。匂いがすごい良くて、これはね、何の香りだろう、わかんない。でも、粒々があって、本当に気持ちいい。これはね、何もなたてごこじゃなくて、何も入ってないやつなんですけど、すごい気持ちいいですね。これ多分混ぜるとふわふわになるやつだ。あ、そうなの。うん、次、これ、これちょっとトロトロかも。あ、じゃあそのスプーン使おうか。これはスプーンは入ってないんですけど、ちょっとさっきのちょっとトロトロそうなので、このさっき入ってたスプーンを使います。触るのに、あ、でも、でも、いや、いや、ちょっとこれ放射入れてみる。あ、でも、多分これも混ぜたらふわふわになるやつなんですけど、これ気持ち綺麗じゃない、超綺麗な。で、しかもこの色大好き、今これはね、結構いいと思います。しかも放射くれたから、それを混ぜたら結構あの固まるからいいと思う。最後ね、じゃじゃん、グラデーションの、それが一番楽しみ。すごい、見せて、よく見せて。じゃじゃん、綺麗じゃない、ね、で、ここにこれ顔がある、うん、あ、結構硬い、ちぎれる感じなんだけど、でもなんか跳ねそう、スーパーボール。あ、でもちょっとこれはね、色を楽しむものだね。だから部屋に飾ったらめっちゃ可愛いと思います。というわけで、今回はこんな感じで終わりたいと思います。ぜひね、皆さんも浦原宿に来たらちょっと寄ってみてください。もしこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。 Twitter とインスタとサブチャンネルのひまゆる TV もよろしくお願いします。バイバイ、またみーてねー。